どうも皆さんこんばんは。というところで、ワイルドリフトパッチ 4.3A、ファーストルックというところでね、パッチノート 4.3A のものがね、ちょっとこうなるんじゃねえかっていうやつ、まあ大体いつも一緒なんで、まあちょっと具体的な数値見えないところもあるんですけど、まあちょっと今のところね、見えるところ、解説していけたらなと思います。はい、じゃあまず、チャンピオンのバフからですね、ケイトリンの2スキルのチャージ時間が低下っていうところで、まあ序盤の方に低下してるってところなんですけど、結局まあ置ける個数っていうのもこのヨドルトラップのスキルを上げていかないとまあ増えませんので、で後半は変わってないんですね別に。なんでまあ1、2上げはそのまま継続、まあ特に変わらないし、まあ序盤なんか変わるかなみたいな、もしくは勝率が 0.2% ぐらい変わるかなって感じですかね。ぐらいの本当にちっちゃな調整です。で、これ僕の激アツです、今回の。グレイブス、なんとバフされました、後半のダメージが。素晴らしい。いや、素晴らしいですね、これ。まあ多少ね、ちょっとしたところなんですけど、まあ、僕、グレイブスっていうキャラがめっちゃ大好きなんで、後半のキャリー力、破壊力って言ったらいいんですかね。敵の ADC を一瞬で消すあの能力っていうのがね、より上がってるっていうことなんで。まあちょっとしたバフなんですけどね、ある程度、まあ、10% とかしかバフされてないんですけど、まあでも僕はとてもありがたいなと思っております。まあスキル力なんで結局まあビルド入んないとっていうところはあるんですけど、まあグレイブス好きな方は大歓喜というところでバフされました。はい、で続きましてグエン、モンスターに対するダメージ量 80% なんで、あとすいませんね、はい、なんでまあどっちかっていうとトップで使えよお前らみたいなことだと思います。だからまあジャングルで使おうとするとさらに1周目めっちゃ遅かったんですけど、グエンさらに遅くなると思うんで、ジャングルで使うの結構きついかなっていうところありますね。で調整こうバフされた内容っていうのも結局この2スキルなだけなんですよね。その CD がちょっと上がってまあちょっと硬くなるかなみたいなぐらいなんで、まあジャングルで使うのがねさらに遅くなるのはどうなんだろうなって気が正直でます。まあトップレーンにしなさいっていう調整ですかね、どっちかっていうと。まあでもこれもまあ大して変わんないかなって気はしてます。まあ結局後半っていうか、まあ序盤に20秒から17秒になってるだけなんで、2スキルないと戦えないからより戦える回数が増えるっていうだけで、まあ、そんなに変わんないっす。で次リーシン1スキルの強化ですね。でこれ結構びっくりだけど、でもそんな変わってないんだよな結局。もう強衝共鳴撃って、あの1スキル1回ピューンって飛ばしてその後トーって突っ込んでいくと思うんですけど、あの1発目が強衝で2発目が共鳴撃って言うんですけど、まあそれのダメージが若干バフっていうところで、結局ね今結構ファーストストライクカジックスとかが流行ってるからどうなんだろうなっていう感じはしますけど、まあリーシン使いの人は結局でもまあ使ってる人に対してのバフが多いかなというような気はしてます。なんか微量なバフ調整が多いんで今回そんなに変わんないかなって気はしてます。ただでもあそうだ次だレオナです。レオナバフで基本攻撃力が58から62で、レベルアップごとの攻撃力増加量が 1.7 から3なんですよ。これはこれすなわちジャングルレオナことと思って、なるほどって。まあ基本攻撃力とかが上がることによってジャングルの周回がシンプルに速くなるんですけど、さらにまあレベルアップごとの攻撃増加量があるんで、まあある程度1個なんだろうな、まあビルドディバインサンダラーとかなんかあの辺だけ積んであとフルタンクみたいな感じでも全然いけそうな、まあ全部フルタンクでももちろんいけそうですしね、サンファイアとか積んでっていう、もしかしたらジャングルで使えよっていう調バフなのかなって。でもこれ普通にでも怖いのがレオナってなんか知んないけど1レベから強いんですよ、連戦が。だから普通に サポートのレオナ結構クソ強くなったと思います。なんか一応カウンターとしてまあ、スレッシュが挙げられて、でそれもレオナの3スキルに対してスレッシュの3スキル、このベロンって剥がすやつで敵剥がせるからカウンターっていうのがあるんですけど、まあちょっと前2パッチぐらい前にスレッシュもナーフされてて使われにくくなってますし、レオナ自体結構強いみたいな節はあるんで、これシンプルなバフなんでサポートは普通にレオクソ強いと思います。なんでサポートレオナとジン合わせて敵破壊しちゃってください、よろしくどうぞ。はい、
で、レオナと相性のいいキャラもう一体、そうジンともう一体というと何かというと、はい、こちらです、サミラです。ありがとうございます。サミラバフされました。はい、1スキルのフレアがダメージアップと、シンプルに強化攻撃力 80% と、で最後も 5% 上がってるよ、まあ 5% ずつ上がってるよってところで、で2スキルも CD 短くなってて、基本的にサミラって、そのスキルを S ランクにするのにあたってこの2スキルがめっちゃ重要なんですね。あのコンボの中でもこう含まれてますし、その2、3、1ってこう使うときとかの、まあ、あるんで、こういう風に CD 短縮がされるってなると、まあ、より仕掛けられるタイミングが増えるっていうのもあるし、まあ、シンプルに相手の攻撃を防ぐのに2スキルを使いやすくなるっていうのがあるんで、まあ、結構いいですね。サミラバフされるとは、まあ、ちょっとびっくりはしてますけど、まあ、サミラをね、でも本当にバフしたいんだったら、マグ、あ、なんだっけ、リパルサエンチャント消してくださいって感じですけど、まあでもこれで、まあ、より暴れれるかなっていう感じはしてます。まあ、ただでもね、結局集団戦でこの2スキルを2回使うってのはできないからね、こう仕掛けるタイミングとか、まあ、スキル防いだ後に当たりやすいよってだけかなって気はしてます。はい、で、アイテムのバフ、グラトナスブーツ、まあ、誰がツムネンブーツですね。誰が、まあ、まあ、そりゃそうだ。こんなね、あんなそのダイナミズムとかがあって、誰がグラトナスツムネンっていうその感じあって。まあ、ぶっちゃけまあもう、この、確か今のグラトナスブーツって、オムニバンプが、7% だっけな、なんですよね。これをね、自由にしてもいいんじゃないかなというふうには個人的には思ってるんですけど。まあでも差別化できてんのかな。ダイナミズムが結局30なんですよ。で、物理防御貫通8ついてるし、っていうね、序盤積みやすいのがあったんで、あんまだグラトナス、まあ好みかな、なんか。積みたいのがいたらって感じですけど、まぁ、あ、ちょっと微妙かな。オムニバンプもうちょっと増やそうぜって話です。で、調整ニーラ、ニーラの、基本物理防御が37で体力自動回復10、これいいっすね。まぁ、あ、ディオレンとかどこで使うにあたっても、まぁ、あ、特にディオレンで使うってなったら、柔らかいし、もうなんか耳なんか CS も取れねえし、仕掛けれねえチャンプいたらもう削られて終わりみたいなのがあるんで、まぁ、あ、シンプルなバフかなと。まぁ、あ、調整って書いてますけど、まぁ、あ、バフなのかなって。で、あと、ただでも、この、なんか意外とジャングルで使う人が多いみたいな、あ、ちょっと自分消えますね。はい、60% になってるんですよ。はい。60% になってるから、ジャングルで使うなよっていう調整だと思います。トップレンとかミッドで使えよっていう感じかな。まあでもね、パッシブは増やしてもいいと思うけどね、正直。本家のパッシブは、このニーラのパッシブの、なんか今、でバリアなんかクリティカル率に応じてバリアがみたいなんですけど、なんか違って経験値アップとか、回復力とかバリアがアップするみたいなのがあるんですけど、それがないんでね、結局経験値アップがないとね、ニーラってこの経験値有利取ってリオレンで スノーボールしていくみたいなキャラクターなんで、まあそれがない限りはまあリオレンでは出ないかな、まあミッドとかトップで、まあ、ちょっと出るかなみたいなとこありますけど、なんとも言いにくいですね、本当に。なんとも言いにくいキャラになってしまいました。まあ後半のね、集団戦は強いですから。まあレーンの調整ですね、今回は。はい。で、ボリちゃん。で、ボリちゃんが。で、ボリちゃんもなんかね、びっくりなんだけど、なんかモンスターに対するダメージ量が 80% になってて、なんでだと思って、トップで使えってことなのかなと思うんですけど、まあでも、まあでもこれぐらいだと全然、ジャングルで使えるかな、まだ。で、まああと基本体力自動回復も増えてるんで、何なんだろうね。よくわかんない。調整。本当に調整だね。でも、ジャングルで全然使えるかなと思います。アームが早すぎたのかなっていう気もしないけどね。はい。以上です。で、ナーフとかの方見ますか。はい。ナーフ、ポン。はい。チャンピオンナーフで、オラフの1スキルと3スキルダメージが、まあ、10と5減りましたよってところで。まあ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 、まあ、そんな、まあでも、オラフがめっちゃ強かったっけなっていう気もしてて、個人的には。なんか、なんでナーフされたんだろうって気はしてますけど、まあ、オラフ使いの方、ちょっとダメージ下がります。で、オン、これはね、マジで妥当ではあるけど、まだ下げてもいい気するけどね、これでもまだ強い気はする。一応、基本攻撃力が62から58、まあ、4下げられてて、まあ、これは、まあ、通常攻撃がシンプルにナーフされて、あと、レベルがアップごとの体力回復力が128から112っていうところで、まあ、レベル15だと、なもだ240減ってるんで、まあルビクリ1個分ぐらいは下がってますと。で、あと2スキルのダメージが、最大体力の13、14、15、16から10、11、12、13。
で3の灼熱の突撃、追加ダメージ、物理防御の 50% と物理魔法防御の 50% が 40% になりますと。でこのねワイリフってね、このね物理防御とね物理魔法がね積みやすいっていうのもめちゃくちゃあって、だってさそのアママンとアマランスツインガードとかあれってどっちもついてるみたいなアイテムがめっちゃあるじゃん。だから結構後半のねこのダメージがめっちゃ強いから、ダメージがね、まあ硬いのはいいんだけどね、ちょっとダメージ出すぎだからもうちょい下げてもいい気はしてる正直。これでもギリ使えると思うって感じですね。まあでもまあ下げるのはありがたいね。まあ結構でもこれでもまあまあ下がってるからダメージとしては、もうちょい下げてもねいい気がする。ちょっと強すぎますね。もうはい、でラカンがナーフで体力が減ってバトルダンスのシールドが下がりましたよっていうところですね。まあまあまあ、ラカンって結構エンゲージだけしてやられやすい、エンゲージする前にやられちゃうみたいなチャンプではあるんで、まあこれもまだどうかな。またちょっとダメージは出すぎような気がするけど、まあまあまあ、もうラカンも今そんな流行ってない気がするし、なんでナーフされたんだろうね。だったら、あの、ノーチラスをもうちょっと硬くした方がいい、柔らかくした方がいいと思うけどね、俺は。はい、続きまして、ラムス。なんでナーフやねんっていうところで、しかもなんかね、この書いてあることがよくわかんないのよ。コロコロ状態の移動速度増加量が60プラス14分の90かけるチャンピオン、もうわからんわからんわからん、遅くなったんかな、ナーフって書いてあるし、ちょっと遅くなったんだと思います。あ、すいません、ちょっと消えますね。チャンピオンレベルかけ2。35プラスチャンピオンレベルかけ2でも分からん、これがどんぐらいなんか教えてくれ誰か。これ何なのこれ、誰かちょっと教えてください。これに関してはすいませんでした。はい、であと2スキルのまあ防御力の増加量が下がりましたよと。ナムさん誰に出されてたんですかね一体。ちょいちょいな、まあ、これね、あれだ、まあ基本ね、こういう謎のキャラがナーフされるとかは、OTP が使って勝率が出てるからとかなんで、まあ一般人には関係ない話かなと思います。でゾーイ、これもな、まあ妥当ですね。あの、マナブーツとか出て、あ、ちょっと映ってないか。はい。マナブーツとか出て、これ強すぎたんで、まあ、ナーフしたのは当たり前かなと思います。まあ1スキルのダメージナーフと、あと最大ダメージもナーフ、30ずつかな。基本ダメージが10ずつ、最大ダメージが30ずつナーフされてます。で、スリープバブルも、ダメージがちょっとずつ下がってってなるけど、でも魔力のが 50% になってるんで、まあ、後半はむしろ増えるかなぐらいかな。ここはあの、下側も一緒かな。5% 増えてるんで。まあ、なんで1スキルがシンプルにナーフされましたよってことですね。まあ、マナブーツ入ってるんで妥当かなと。あと、ダイアラのね、ダメージ1もね、ちょっとスケール下げてもいいと思うけどね、俺は AP で言うなら。でもそんな中でマナブーツがシンプルにナーフされます。これはありがたい。多分ね魔法防御貫通が消えるんじゃないかな。なんかこのマナブーツだけねなんか強すぎたね。だって魔力もあってマナ自動回復が 200% になって、あの魔法防御貫通も8ついてる。他のアイテムってさ基本魔力、まあ攻撃力と貫通とか攻撃力とオムニバンプなのに、攻撃あの、ま、魔力とマナ自動回復とこの魔法防御貫通ってあるんで、多分これが消えるかナーフされるか、まあ、か魔力が60あるんでこれが35とかになるかなっていう自分の想定です。まだわかんないんでね。はい、まあこれもあれですね、ちょっと強すぎましたね。マナブーツで AD、 まあこのマナブーツのおかげで基本エズリアルとかもマナなくなってたのがなくならないし、ジグスとかもマナがなくならなくなってて、しかもダメージもクソ出るみたいなガチで OP ブーツだったんで、これもダートだと思います。でびっくりしたのがプレートスチールキャップ、まあなんか意外とナーフされるんだと思って、このいろいろね、こう、ブーツの選択肢が増えてきて、むしろプレートスチールキャップって積まれること少なくなったのかなっていう気もしてたんですけど、意外とバフされましたね。あれかな？体力自動回復、なんで、何があれなんだろうね。魔法ダメージ 15%。なんで、なんだ、バフされちゃうんだろうね。まあ、タンク相手が、タンクが積むと強すぎたってことなのかな？ラムスとか、それこそオーンとかが積んだ時に、なんかめっちゃ回復するし、勝てえやんみたいなのを直すってことなのかな？まあ、あとね、まあ、個人的にはマーキュリーブーツのあのテナシティというか、阻害、行動阻害の軽減のやつを直してくださいっていう気はしてます。はい。です。以上になるかな。こんな感じかな。なんで、まあ、俺が結構この気になる調整ポイント、まあ、全体的にそんなにでっかい調整ではないと思うんですけど、結構気になるポイントで言うと、まあ、レオナのバフですね。レオナのバフが
これジャングルで使えってことなのかなって気もするし、あとはまあシンプルにこうリーシーとかね、グレイブスとか最近減ってきてたと思うんですよ、昔に比べると。まあそれが増えるんじゃないかなって気はしてます。でグエンのジャングルは減るだろうし、でケイトにはまあ変わんないしって感じかな、うんぐらいかな。まああとまあそうだね、まあオラフがまあぼちぼち直されてるし、オラフも変のかなって気もするけども、基本ダメージがこんなに10とか5とか下げられたらとてみたいな気がするけどね、ぶっちゃけ。はいって感じです。なんでまあナーフはあんまり気になんない。まあオーンがまあこのどんぐらい弱くなってるかっていうのは実際やってみないとちょっと分かんない部分があるんで、これがまあ打倒の弱さになってるかっていうのと、まああとバフされたこのレオナオーナーのはいところかなと思います。まあマナブーツのナーフがどれぐらいなのかっていうのも正直気になりますね。はい、ちょっとこの辺はね、またワイルドリフトパッチ 4.3A のパッチノート出たらね、まあ話せたらいいかなと思ってます。もしありがとうございました。簡単な解説でしたけど、まあ特に解説っていう解説もしないね、本当に読み上げただけでごめんなさいね。なんかこういうこう、こういうこと言ってほしいとかあったら、あのコメント欄にあの書いていただけると幸いです。あんまり自分もパッチノート最近読んでなかったんで、なんか何を調整されて、なんかもっとこういうのが聞きてんだよとかあったら、あのコメント欄に書いていただけると幸いです。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価で、多分自分ツイッターとかでこの動画の告知もすると思うんですよ。そういうのもリツイートしてくれるとありがたいなって思ってます。はい、皆さんのご協力あってね、最近もこう動画の視聴回数とかも増えてきてて、でライブ視聴の、はい、人数とかも増えてきているんですけれども、やはりそれでもどうしてもね、この母数っていうものがやっぱそんなにめちゃくちゃ多いわけじゃない界隈ではあると思うんで、皆さんこう協力していただけると、よりね、こうワイルドリフトに対してこう自分も行動というか、いろいろやるモチベーションというふうにつながりますので、よければご協力の方よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。これからもパッチノート解説はねやっていこうかなと思ってるんで、また見てね。はい、バイバーイ。